められていないような状態。間をかいくぐって三平、関口近くを使って取り返しシュート、先制甲府です。流れるようなフィニッシュワーク。鳥海は今シーズン初ゴール。どうですか、新しいフラッグは。めちゃくちゃかっこいいです。が押されてる鳥海選手。はい。今日も勝ちましょう。勝ちましょう。勝ちます。勝ちましょう。という意味では同時レースから仲良く私のお笑いを見ていく。今日も勝ちましょう。ドリームスカムトゥルーだ。嬉しい、楽しい、大好き。以上、22人です。無料体験していますので、ぜひ、ありがとうございます。
朝から雨降ってたけどもでもこの予選すごい晴れただから今日も勝つぞ集まれ嬉しいサポーターの皆さん、ご来場誠にありがとうございます。これより佐野さん暴力のない世界を作り守っていきましょう。お待たせいたしました。我らが天敵の守護神たちの登場です。さあ、東京の皆さん、お待たせいたしました。さあ、このラープ選手、ラープホールゴール、連続の登場です。オフィシャルチケッティングパートナーは
たします。試合再開が16時、夕方4時の時間で見込んでおります。俺やってない。
相手の嫌なところをつくスペースっていうところを作り出す。あの間って指示出せるのかちょっと分かんないんですけど、あの間っていうのをもし指示とか出されてたらどんなような話をされて指示は全然出せます。で、一つはまだ何分から開催されるかっていうのも分からない中で、少しこう体を固まらせないように動いていたし、で4時からっていうのが分かり次第少し一回中に入って休んで、そこで、今言ったようなことを指示はしました。今季から背番号10を背負った鳥海選手に待望のゴールが生まれましたが、どういった評価されますか？はい、ゴールは非常に良かったと思います。相手同サイドで崩して、彼らの隙をついてゴールっていうのは本当に吉木のクオリティは良かったと思います。もっともっと、彼が活躍できるような状況を作ってあげたいし、チャンスメイクも、もっと今日はできたんじゃないかなというふうに、引き続き頑張ってもらいたいなと思います。ゴール直後、どんな思いでしたか？本当早めに1点が取りたいって思いがあったので、なかなか、開幕からは取れませんでしたけど、ここで1点取れたっていうのは、ほっとしましたし、ここからもっと量産していきたいです。勝ち点1を分け合う試合となりましたが、試合90分振り返っていただけますか？試合中断も含めてですけど、自分たちがもう少しパワーを持って、やっていけたら、追加点までいけたと思うんですけど、しっかりこのホームでまだ勝ちきれてない中で、勝ち点3を取れなかったっていうのは、サポーターの方に申し訳ないなっていう気持ちでいっぱい